ピロヤンです。ちょっと隣に人がいるんでちょっと小声ですが、ちょっとお聞きづらいとこもあると思いますが、今キャンプに決めてます。で、今ね、先日か、改造した椅子で座ってるんですけど、これがテントでね。で、ちょっと分かんにくいかな、高さ。だいぶ低くなったんですよ。普通だったらね、このテン、なんちゅうやろ、こう日陰にできないですよね。前のやつやったらちょっと高すぎてね、なんかちょっと頭が、なんちゅうの、え頭が熱かったんですけど、これは今はちょうどね、これが影になってくれて、いい日よけになってますね。はい。じゃあ、ちょっと引き続き、椅子使っていきます。新しい焚き火台です。アマゾンで、何やろ、4000円もしなかったね。3600円とか、それぐらいです。ピコグリルってこんな使い方やったっけ？なんかね、もうちょっと高い位置で使ってたと思うんですけど、この受けを上げるとですね、どうしても下につるっと落ちるんですけど、今この状態で安定してるんですよ。こんな低かったっけ？いいか。一応、下に防火のあれ、敷いてますし、いいかな。これ、上下逆かな。ちょっと回ってる方がこれ下だったっけ？で、この下の方で支えるみたいな。横の棒でね、支えるみたいな。そういうことなのかな。失敗。これはこれで安定していいんですけど。さっきピコグリルって言いましたが、ピコグリルっぽいのが安いやつです。これが正解っぽいですね。火弱なった時に入れ替えましたけど、上下これで安定してる。これいいな。大きいまでそのまま使えるからいいですね。いや、ちょっと晩ご飯支度します。
8時40分です。今日30日だっけ、多分。じゃあちょっと朝ごはんいただきます。いつもの通りカレーです。ちょっと片付け始めたんですけど、キャンプの時ずっとこういう形で、もうここで焚き火をやって、でずっとこの椅子座ってました。最初ちょっとね不安定かな思ったんですけど、使ってみると案外、快適でした。椅子まだその改造する前はちょっとこの椅子の高さ高すぎたんで、テーブルとかねが低すぎるんですけど、ちょっとご飯作る時とかあぐらでやってたんですけど、ここ座ってね座布団敷いて、昨日はずっと椅子座りっぱなしでできたんで、これはこれで良かったですね。わかっかな、だいぶ低くなってんですよね、足元が。まあちょっとねこう足元がねじれるいうか、ねじれてちょっとバランス崩しそうなとこもあるんですが、まあこれはこれで大丈夫そうですね。これからまた使っていきます。終わりました。これだけでもこう片付けるのめんどくさいです。はい、テントを片付けて荷物片付けて今、電車がねここ1時間に1本なんでね、まあ、電車待ちの間ちょっとキャンプ場のベンチでジュース飲みながらちょっと休憩してます。なんかね、夜はね毛布かぶって焚き火したりしてね、ちょっとそんな寒さ答えないんですけど、朝方ね寝とったらちょっと寒かったですね。もうそろそろきついかもしれんね、キャンプも。それじゃあ、キャンプ動画ここまでにします。動画ご視聴いただきありがとうございました。ピロヤンでした。ではまた。